始めまーす。ここに人がいます。で、こっから上が心の世界で、ここが物理世界。私たちの体は物理世界にいるけど、心は心の世界にいる。まあ、情報世界。うん。でね、心で思ったことが、心で思ったことが、時間差で、物理世界に現れます。例えばさ、ここで、牛丼食べたいぜと思ったとするじゃん。そしたら、ちょっと後に牛丼を食べる、時間差で牛丼を食べるっていう思いが実現されます。なんでかっていうと、物理世界で人間は行動しなきゃいけないでしょ。行動するには時間かかるじゃん。心の中で思うのは一瞬じゃん。時間がないから、心の中。うん。だから時間差で思いは叶う。うん。これを踏まえてね、なんだろう、仲直りしたい人とかさ、うまくやりたい人っているじゃん。だけどさ、実際に会ってみるとさ、ムカついて喧嘩しちゃったりしちゃう人っていない？まあよくあるのが親だよね。親とよくやりたい、うまくいきたいって思ってるのにさ、親の幸せを願ってるのにさ、親と会うとさ、なんかイライラしてさ、ふざけんなこらーって喧嘩になっちゃう。うん。困るじゃん。でね、どうすればお母さんとうまくやれるんだろうって悩むことになるんですよ。うん。これをね、解決するね、一番簡単な方法はね、まず心の世界で、お母さんの、今例えばね、お母さんで言ってるけど、恋人でもいいんだよ。旦那さんでもいいし。うん。お母さんの笑顔を、お母さんの笑顔を常にっていうか、時間があればでいいんだけど、イメージしとく。笑顔。うん。笑顔だけでいいの。仲直りしたい人、うまくやりたい人、なんだろう、うまく付き合っていきたい人の笑顔だけをずっとイメージしとけば、勝手にここにいる自分が、ここにいる自分が、相手を笑顔にするための行動を起こすようになる。うん。だからここで思ってればいいだけ、こういうふうに。ずーっとイメージしとく。で、大抵の人がやるのが、どうやったらうまくいくんだろうって方法論を考えちゃうんだよ。方法はね、わかんなくていいの。とりあえず笑顔だけ思い浮かべとけば、勝手に無意識が考えてくれるから。うん。例えばさ、なんか笑顔を想像したらさ、嬉しくなって自分もちょっとこう、嬉しそうな顔になったりするじゃん。だからその表情で相手と接すれば、相手も笑顔になったりするじゃん。だからいろんなとこで相手を笑顔にするオーラを出してたり、心遣いだったり、なんか態度がにじみ出るから、わかんないとこでやるようになる、自分の。意識できないとこで。うん。意識でやろうとするから、怒っちゃったりするんだよ。仲良くなりたい人に対して。うん。意識というより、もう笑顔を想像して、あとだから、なんだろう、幸せを本当に願ってるとかね、年中年中。うん。そうすると、そういう態度がにじみ出るから、無意識の行動で相手に伝わるから、うん。意識でやろうとすると結構失敗するんですよ。うまくいかない。うん。なんで私がこんだけ尽くしてんのに、相手は私に尽くしてくれないのってなっちゃうからさ。うん。とりあえずだから、うまくやっていきたい人、うまく付き合っていきたい人の笑顔をイメージする。常に。常にイメージしますよ、私も。この人に幸せになってもらいたいと思う人の笑顔をイメージしてる。うん。そうすると、だから、勝手に動画作りにも反映されるし、うん。無意識、全部。うん。だってこれ、動画撮るときもほとんど考えないで、あって思いついた瞬間に、撮るから、自分が何喋るかなんか考えてないですからね。うん。で、まあまあ、
まあまあ意味通じること喋ってるでしょ、うん、だといいけどはい、ということで、うん、今思ってることは時間差で実現される。強くイメージすることは時間差で実現される。だから常に幸せになってもらいたい人の笑顔をイメージしとく、時間があれば、うん、そうすると必ず時間差で実現されます、うん。あ、じゃあ私の例で言おうか。私はだから常に母親の笑顔を想像したら、なんだろう、普段だったらこんなこと言われたら切れるだろうなってことがもう許せるようになってるんですよ、勝手に。はははは、みたいな。うん、勝手に変わる。なんか全然怒んなくなっちゃったもん。うん。なんかもう奴隷になってもいいやぐらいになっちゃってる。母親が笑顔でいられるなら。うん。はい、ということで、終わります。ね。大切な人の笑顔を常にイメージする、うん、方法論はあんま考えなくていい、はい、簡単でしょ。はい、終わります。